朝の朝食メニューです。なんかこうレディースヘルシーメニューっていうやつらしい。で、ベーグルとこれ何のサラダ？なんだろう、ボイルかな。なんかでもいい感じだね。あと、豆乳スープとヨーグルト。で、コトカフェの朝食です。これからって僕のヘルシーメニューっていう感じで5種類あるよね。こんな感じ。来てくれる。はい。はい、ありがとうございます。すいません。このパンうまそうだね。メープルシロップ。結構ビュッフェです。野菜ジュースあるね。昨日も食べたけど、パンはすごい美味しい。はい。食べて飲んでみて。ビュッフェをちょっと取りすぎました、朝だと。ビュッフェ弱いよね。ビュッフェ俺弱い。スープ味見いただきます。